ねえ、秋は知ってる？空の色。マスクとマスクとが触れ合う距離でしか届かないかすかなその声は、少年に小さな嘘をつかせた。いつしかその小さな嘘は希望となって、少しずつ地下の世界に広がっていく。仲間たちにバカにされるホラ吹きの少年アキ、へんてこな楽器で会話する小さな声の少年冬、無邪気だった少年たちは成長し、それぞれの道へと歩み出していく。だが光にあふれた地下の世界は、少しずつ黒い絶望で塗りつぶされていった。彼らは知らない、この先に何があるのかを。彼らは知らない、過去に何があったのかを。彼らは知らない、一体自分は何者なのかを。微弱な電流によって瞬くそれぞれの思い、灰に覆われた暗く不確かな世界で、頼りない小さな灯火と共に生きる少年たちの、遠くて近い心の色の物語。子から